はい、どうもアキキュンです。ということで5日目プレイしていきます。よろしくお願いします。アンニョンハセヨチョヌンアキキュンイムリダということですね。早速、ビックリマークの人がいますので、話しかけてみましょう。あ、ビックリマークというのはつまりエクスクラメーションマークのことですね。はい、それでは話しかけてみたいと思います。やあ、ウォーチュノン。ウォーチュノン。ウォーチュノン。5000。同じ言葉を選んでください。ええ。これ？これだ？5000원。あ、ジョン。あ、ジョン。ね、그래요。용건있으면언제라도좋아요。언제라도좋아나。あの、星マークがついてるところが、あの、コミュニケーションパートって言われる、あの、まあ、質問に答えて、あの、聞き取りしてっていうところなんですけど、あの、この、びっくりマークのね、人の話をかけると、なんか、その時に使えるヒントが、あの、増えますんで、一通り話してから行きたいと思います。안녕하세요이온맞춤인에요운맞추何やの人の棒人間みたいな何あれこの何々オーダーメイドです。このカツラ、あ、このカツラオーダーメイドです。このカツラ、お服、男、あ、男じゃん。驚き、うわ、え、カツラだったんですかって驚き、お、あ、おっていう、おっていうのが驚き。この驚き、オーダーメイドです。なんかいいね。キャッチーやね。この驚き、あなたに捧げます。何のことやねんっていう。まあな、無難にカツラがないんで、多分服なんでしょうね。服。はい。この服、オーダーメイドです。なんやろ。それは良かったですね、とかって答えんのかな。あ、いいお召し物ですねとか、なんかそんなの答えたい、なんか褒めてあげたらいいってことなんかなっていう、どれかわからんっていう、これとこれがね、似てるような言葉なんで、多分ね、こっちのどっちかが正解なのかなと。で、まあ、心理学的にこの一番上に正解を置くっていうことは、まず、珍しいそうなんで、2つ目、まずね、1つ目にはダミーを置いてっていうことらしいんで、こっち。はい、大外れっていうことですね。大外れだね。ちゃんと分かってから話しかけてこいよっていう。안녕하세요。안녕하세요。イオン맞춤인。イオン、お、マチニ。オーダーメイドです。両方するやん。하고싶은말。いいや。イオン맞춤인。イオン、マチニ。맞추고싶어요。맞추고싶어요。양복맞춘것이좋아요。マッチング、あ、マッチングって言った。그랜토바요그랜토바요마칭그지금뭐하나좀해요안녕하세요이온맞춤입니다오라이온맞추니맞추고싶어요맞추고싶어요양복맞춘것이좋아요맞춘것이좋아요그랜토바요그랜토바요全然わからんわ全くね覚えられへんわちょっとよ、まあ、役出てくれんとわからんっていうね。そんなこ、あー引かれたー。飛び出したらあかんわ。飛び出したらあかんけど、クヨもちょっと見とかなあかん、もうちょっと。はい。はほっ。あっ。なにこれ、地図できた。これは、はてなはてなはてな。あ、間違えた。あれ무슨말인지모르겠어요무슨말인지모르겠어요5日目にしてねもうほぼわからんっていう여기는어디예요여기는여기요아맞았다맞았다맞았다はいそうですはいそうですねねね그래요
これは〇〇〇。はい、そうです。あれ違う。무슨말인지모르겠어요。はっ。ちょっとね、訳をつける。これは私ですか？ちょっとね、まあ、似てるけど、ちょっと似てるけどね、違うかな。顔は四角いとこが似てる。これはおいでよ。これはおいでよ。これはどこですか？あ、これ私ですか？おでよ。おいでよ。おでよ。これはどこですか？私ですか？かな。おでよ。ちょっとわからんから。読みを入れておきます。よく見ます。ここは、あ、ここはおでよ。ここは、あ、ここはどこですか？あ、この地図に合わせてここはどこですか？はい、そうです。はい。조금앞입니다。조금앞입니다。감사합니다。ありがとう。그럼다음에。그럼다음에。なんかね、うるさいね。どこからかね、聞こえますね。会話が。ほんま5日目にしてわからん。全然。なんかね、多分ね、学校のね、授業と一緒で、やっぱ予習復習しないと頭に入らないんですけど、まあ、なんせ勉強が苦手なんで、苦手というか、まあ、やる気もない。多分ね、やる気もないっていうところが一番でかいんだと思うんですけど、あ、きれいなお姉ちゃん。へえ。あんにょんがせよ。あんにょんがせよ。この人にも話しかけてみよう。あんにょんがせよ。あんにょんがせよ。ね、行く人に言うさよなら、あんにょんがせよ。かな？おしろしい。人がいない、人がいない。おった、おばあちゃん。おばあちゃん。もうね、やっぱりね、ちっちゃい、町自体ちっちゃいんで、同じ人ばっかりぐるぐる回ってるんですけど、まあ、안녕하세요。안녕하세요。まあ、毎日毎日1週間同じ人たちと話しかける。3000원。3000원。3000원。同じ言葉を選んでください。3000。3000っていう言葉を選ぶと。はい。これ多分これ。おお、清かせよ。あなたの心は清らかですねっていうことかな。おお、清かせよ。안녕하세요。안녕하세요。まあ、服とか持ってくなよ、もう。1500원。なになに？1500원。チョンオベグウォン。1500、チョンオベグ。チョンオベグウォン。同じ言葉を選んでください。これでね、よくね、見てね、よく覚えればね、ただパッて消える、パッて出られるって分からん。チョン。ほら、もう分からへん。もうこれかこれかも分からへん。おおおお。もうこれかこれか分からへん。どっちやった？こちら！ブブ。なんでそうなるんかな。안녕하세요。안녕하세요。1500원。1500원。あ、全然覚え、あ、これや、これ、これ。なんかほんまね、1500원。ねえ、くれよ。ねえ、くれよ。そうです。안녕히가세요。안녕히가세요。ねえ、くれよって聞くの何やったかな。なんかね、なんやかんやとね、ちょっとね、調べたりもしてはいるんですけど、よくね、止まんなよっていう聞こえる。止まんなよって。なんかもう走り続けるよって。人生、長い長い人生、止まるなよって。あ、びっくりした。おお、僕ってこと思った。びっくりした。おお、びっくりした。走り続けるよと。振り返ってもいいけど、止まることなく、前に進み続けるよって。いうね、止まんなよってよく言われてたんですけど、あれはどうやらね、また会いましょうっていう意味らしいですね。なんかね、ちょっとね、調べたりとか絞って、気になったことはちょっと絞ってやってるんですけど、まあ、なかなかね、それがね、頭に入らへんっていう。あ、人がいない。
ていうね、なかなかね、日本語で言うと、なんかひらがなだけで、文章になってるようなイメージですね、なんとなく。だから、この一文字一文字が、もう、この二つで一つの単語とかではなく、一つの言葉、あれ？要は一文字一つ、もう、あいうえおみたいな感じで、言葉があるっていう感じですね。漢字です。あれ？なんか言ってこと、つまわん。なんか、わかります？言ってること。言ってることわかりませんね。あ、見てなかった。つまわん。これ。つまわん。つまかまか。ちょっとね、早くやりすぎた。안녕하세요천원저그원뭐였나너네어머약을つけるってするとね그네読み方천천원천천천원천원同じ言葉を選んでください。천어千ってことか。천천원천원천원그럼다음에なんかちょっとあれかな、なんか発音とか、なんか中国語のピンインとかなんかあれみたいな感じでこう発音であんのかな、あーあーとか、あーあーとかあんのかな、あーあーあーとかなんかそのね、そういうことですよね。안녕하세요。はい、안녕하세요。선물사셨나요？え、なんで？はい、話すの早かった。シャン、さすんなよ。買いましたか？さすんなよ。買いましたか？わかっ。ブー。尋常하세요。ちゃんと話せよ。ちゃんと話せよと言うなよ。わからへんから。안녕하세요。선물사셨나요？선물 사셨나요？食べ物買いましょうか。ソムはい、いいえ。あにょ。あにょ。インサン추천해요。그럼또봐요。食べ物を買いましたかって聞かれたんで、いいえと答えたところ、だったら何かがおすすめですよって言われたような気がします。はい、ありがとうございます。お、どぞばじ、まじっすよ。屋台のピザ、ピザおいしい。屋台のピザおいしい。さっきはね、いいえって答えたんですけど、わからん。See you. わからないんで、上から順番に行くしかないです。다시 한번 말해주세요。ああ、もう2時になってる。もう2時半。はい、안녕하세요。노접의음식맛있어요。どうぞ、맛있어요。やがおつける。음식。お土産？食べ物？うむしく？あれ食べ物さっきと違うやん。屋台のお土産？か？うむしく。うむしく。さっきと違うやん。お土産か？맛있어요。정말맛있어요。真的맛있어요。안녕히 가세요。あ、맛있어요。おいしい。ましっすよ。おいしい。違う？ましですよっていう。ましっすよ。おいしいって意味じゃ？違う？だから字で書かれるとわからんっていう。文字にされるともうわからんっていうね。もう話したかな？とりあえずね、一通り話し、一
一通りね話したっぽいんで、でちょっとよ、あそこ隅っこ、あれ向こうの方、向こうの道も歩いてるな。うん、ということでの一通りね、あの話したっぽいんで、行きたいと思います。コミュニケーションパートに突入したいと思います。コミュニケーションパートはね、この星マークのついてるところでありますんで、行きます。 LC26、 これコンビニかな、26時間営業やってるってことかな。おせおせよ。おいいね、かよまるちゃん、おそおせよ、いらっしゃいませ。저는박인진입니다。え、パリ人？편의점에서アルバイト하고있어요。アルバイト하고있어요。あ、なんかすげえ、なんか日本語っぽい、英語っぽい。あるやん。パリ人のコミュニケーションパート。선물사고싶어요。선물사고싶어요。おい、来たよ。食べ物探してるんですか？うん、そうそうそう。ダイヤモンドね、探しに来たんだよって言いたいんですけど、あれこれ男マーク何やった、この男マーク。ああ覚えてない、この男マーク何やったっけ。ああ思い出されへん。男マークが出てきてるってことは、服やった。だから、服じゃないから、食べ物どれ、まあ、上から順番に行きます。あ、ブブー。한시한번말해주세요。한국어로말해주세요。한국어をもっと勉強してこいよ。っていうことですね、多分。そう言われたんでしょうね。しゅうぞ。おせよ。はい、おせよ。コミュニケーションパート。三面探しぽよ。三面探しぽよ。ね、さっきも言ってきたけど出てきてるんで、三問探しっぽよ。でもこれね、あの服なんで、これ下でいきますよ。これでいく。선물사고싶어요。三問探しっぽよ。여러가지있어요。여러가지있어요。음식사고싶어요。음걸지사고싶어요。음걸지사고싶어요。何よ、何探しんの。わからか、これ。おいおい。다시한번말해주세요。한국어로말해주세요。한국어로말해주세요。やっぱり多分ね、あのあれですね、ちゃんと勉強してこいっていうこと言われてる。ああ、遅いよ。はいはい、コミュニケーションパート。行くぜ。三文探しぽよ。三文探しぽよ。うん、そうそうそう。三文探しぽよ。友達있어요。음식사고싶어요。음식사고싶어요。음식사고싶어요。그렇군요。그렇군요。또만나요。또만나요。어떤것좋을까？어떤건주니까？나래가주니야네。리스닝급바더。매운것괜찮나요？괜찮아요。어？매운것괜찮나요？매운거괜찮아요。あ、けんがけんじゃないよ。頭大丈夫ですかみたいな。けんが大丈夫か、大丈夫ですか。大丈夫ですか。안녕하세요。あれ。다시한번말해주세요。간첨범。무슨말인지모르겠어요。めっちゃ怒ってるやん。お前話なんねえなってめっちゃ怒ってる。しょめんで。어서오세요。はい、어떤것좋을까？어떤건좋으니까？매운것괜찮나요？매운것괜찮나요？나아니요。됐어요。됐어요。아래。다시한번말해주세요。무슨말인지모르겠어요。무슨말인지가이모르세요。おととい来やがれ！冷やかしなら帰ってよ！あ、やばい、4時や。おせおせよ。おとんがちょうい。何時間かかんねんてな。めうんがけんちゃんなよ。めうんがけんちゃんなよ。けんちゃなよ。あ、けんちゃなよって。あ、けんちゃなよ。이건어떠세요？
이거 어떠세요? 노래. 아, これ誰かな？向こうが言ってる言葉をただに選ぶだけなんかな？하나얼마예요？하나얼마요？어주어2000원입니다2000원입니다아몇개사실래요몇개사세니요와카라운데계산주세요계산주세요다시한번무슨말인지모르겠어요무슨말인지모르겠어요아야바야바시간가나시간가나아어떤건좋으니까매운것괜찮나요매운것괜찮나요어나중에됐을까괜찮나요괜찮아요매운것뭔가카라이노나중에됐을까って聞かれてるのかな카라이노이건어떠세요이거가어떠세요오김무치가고래하나얼마예요하나얼마예요2000원입니다이천나이문이다몇개사실래요몇개사시면요세개주세요세개주세요매운참치입니다매운참치입니다매운참치이건덤입니다이건덤입니다이건덤입니다예본대기의간즈메를받았다재밌는이야기였어요재미있는이야기였어요みんなにあのおすすめしといてねっていうことですね。最後はね。はい。ということで終わりましたんで、女の人がね、大体おかっぱっていうね、若い女の人が大体おかっぱっていう、流行ってんのかね。っていうところで、あのね、コミュニケーションパートがもう一個あるはずなんですけども、だいぶと難しくなっててもう5時なんですけどね終わるんかどうかっていうあれなんやなうんここは違うあれ星マークがついてるんでああれ8時までなんですけどねあだあれかあれ先行ったとこは急げ急げー違うこれなんや何屋さんやあホテルかこれおそうせよおそうせよ장유성입니다유성입니다호텔에안내를맡고있어요호텔안내를맡으세요はいコミュニケーションパート옷사고싶어요옷사고싶어요어옷사고싶어요무브다시한번말해주세요전혀모르겠어요전혀모르겠어요難しいですね、やっぱりちょっとね、ちょっとわからんっていう。おそうせよ。おそうせよ。おっさごしぽよ。おっさごしぽよ。추천할가게가있나요추천할가게가있나요정말입니다정말은그곳어디예요그곳어디야다시한번말해주세요전혀모르겠어요전혀모르겠어요ちょっとね、時間がねちょっとね、時間がないんで、焦ってるんで、パッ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 とやってるんですけど、コミュニケーションパート。お、探しっぽい。服探してます。추천할가게가있나요추천할가게가있나요정말네그곳어디예요그곳어디예요안정환씨가게입니다안정환안정환감사합니다감사합니다조심하세요기쁘네요기쁘네요리싱급빠다예약지확인끝났나예약지확인끝났나요예약지확인끝났나요예약지확인끝났나요그건뭐예요그건뭐예요귀국비행기예약확인입니다귀국비행기예약확인입니다비고비엔비엔이거뭐냐야빨리확인해주세요빨리확인해주세요어뭔가뭐
못합니다. 못합니다. 부부. 아. 다시 한번 말해 주세요. 일본어 못합니다. 아, 뭐든 그래 같대. 고네로. 엉꼬뜨려. 좀 맞다 그래요. 와까나한테. 좀 무슨 무슨 무슨. 기쁘네요. 기쁘네요. 아, 기근다요 때. 미싱 파트너한테 기근대. 예약지 확인 끝났나요? 예약지 확인 끝났나요? 하나 얼마예요? 하나 얼마예요? 어? 다시 한번 봐. 일본어 못합니다. 어? 나이다. 아, 어슬다. 야바이. 이정도? 이정도였다, 사이쇼. 어, 기쁘네요. 리스닝 파더. 예약지 확인 끝났나요? 예약지 확인 끝났나요? 그건 뭐예요? 그건 뭐예요? 예약 확인입니다. 미엔 미엔. 빨리 확인해 주세요. 빨리 확인해 주세요. 안녕히 계세요. 아호. 다시 한번 말. 안녕. 일본어 못합니다. 안녕히 가세요. 사요나라. 맞다. 카이와는 또 주였는데 사요나라는 안 주어서 서로 고르거나 っ ていう. 기쁘네요. 아, 기쁘네요. 예약지 확인 끝났나요? 이빠 이게 좀 확인 끝났나요? 그건 뭐예요? 그건 뭐예요? 미국 비행기의 예약 확인입니다. 빨리 확인해 주세요. 빨리 확인해 주세요. 알았어요. 알았어요. 미리 알아서 다행이다. 미리 알았어요. 이번 며칠간 체제예요. 이번 며칠간 체제예요. 이번 이거세요. 이번 며칠간 체제예요. 일본 며칠 이거세요. 뭔가 일본 일본から どうのや? 일본から どうのやけど? 이게 これ わからんぞ. 뭔가 주세요가? 違うな. 뭔가 주세요. 토카이무니다. 아, 난토카이무니다. 일본から 来たんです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 . 違うな. あれ? なんとか. 아, 뭐야 これ? 와, これでしょ. 7일간입니다. 7일간의 이유입니다. 예, 그래요. 또 편안히 와주세요. 또 편안히 와주세요. 토칸 호텔에 ようこそ. 가나? 제가 호텔의 애하가키를 모았다. 감사합니다. 감사합니다. 예, 고제로서 ありがとうございます. 아, 무즈. 아따마 이제 안 되기다. 아, 아. 아. ということでね、19時になりまして、残り1時間ということなので、もう少し時間があるということで、話しかけてみたいと思います。なんかやっぱりね、ちょっと難しいですね。簡単ではないと思ってましたけど、日に日に難しくなってくると。なんかでも同じようなことばっか言われてるんで、そろそろね、覚えてもいいのかなと、覚えなあかんなと思うんですけど、 頭に入ってこないというところでいつかめが終わってしまいそうです。なので、コンビニのお姉ちゃんにもう一回話しかけて残り20分終わりたいと思います。止まんなよ。止まんなよ。あれ、また会いましょうって言われて、わてもだ。おいおい、買い物来たのにそりゃないやろっていうね。あ、時間がない。あ、8 9。ああ、そろそろホテルに戻らなくちゃ。ああ、ということでね、5日目終わりました。パチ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 。はい、ということでね、今回5日目 終わりましたんで、これで終了したいと思います。残り6日7日、あとあのケン君は滞在するみたいなので、それまでに覚えることができるのかなって思います。頑張って、私こと、あ、ケン君もですね、ケン君に負けないように、ハングルを覚えたいと思います。それでは、皆様ご視聴ありがとうございました。またよろしくお願いいたします。バイバイ。ポン。